こんにちは皆さん、プロスカッシュ選手の小林亮生です。今回の動画ではお話ししたいことが3つありまして、1つ目、まずは、先週ワシントン DC にて開催された大会での感想、そして2つ目が、今週やっているクラウドファンディングプロジェクト、現在進行形です。これはい、で3つ目最後に、来週7月14日から22日の期間で開催される世界選手権出場への意気込みについてお話ししたいと思います。はい、ではまずはワシントン大会について、この大会ね、まずですが、賞金総額は2万ドル日本円で約200万円で、前回の YouTube の動画で話したんですが、残念ながら優勝者賞金ではなく賞金総額なんですね。だから、優勝しても、3000ドルくらい、30万円くらいなんですが、スカッシュ界の中では、まあ、中くらいの大会でした。僕は今、68位なので、まあまあ自分にとっては大きな大会でした。その久しぶり、もうほぼ2年ぶりにこのサイズの大会に出たんで、まあコロナで、1回大会が中断したこともあり、小さな大会しか出れなかったこともあり、すごく、自分的にはね、楽しみにしていた大会でした。この大会の目標は第2回戦目で第4シード45位くらいの選手に、まずは勝つこと。これね、勝ったら人生で初めてのトップ50位、に勝利ってことだったんで、めちゃめちゃ気合入ってました。そして大会初日、第1回戦目、これはね、ローカルの特別枠をもらって出場した400位ぐらいの選手と対戦だったので、そこまで自分は問題なく、勝ち進めたんですが、2回戦目、自分にとってはもうすっごく久しぶりの大舞台、自分にとってはね、大舞台で、もうめちゃめちゃ、気合を入れて試合に臨んだんですが、なんと第1ゲーム目イレブンラブ、スカッシュ界では英語でイレブンラブの0点ことベーグルって言うんですよ。で、ね、その2回戦目の日、僕誕生日だったんですよ。だから自分で勝手にね、ジョークでね、誕生日にバースデーケーキじゃなくてバースデーベーグルもらっちゃったな、食らっちゃったなと思って5分ぐらいでね、何が起こってるか分からないうちに負けちゃったんですよ。だからなんかもう笑うしかないみたいな感じで2分間の休みの間にどうしようどうしようどうしようとか言って思いながらすごい焦ってたんだけど、なんかバースデーにケーキじゃなくてベーグルを食らってる自分にちょっと面白くなって、まあそんな感じで変なメンタルステート状態で2ゲーム目に入って、少しその時落ち着いたんですが、それでもあんまりうまくいかなくて、2ゲーム目も11対5で負けてしまい、なんと試合開始15分で 2-0 になってしまうと、 2-0 ダウン、もうこれ致命的です。男子の試合ではもう1ゲームで15分とか普通は、だから2ゲーム取られた時点で15分しか経ってないって、もうマジで致命的なんですね。もう文字通りボコボコみたいなだからもうこっから勝ち目ないでしょみたいな、わざわざねフランスから高い、飛行機代を払って、ホテル代も、ちょっと払って、でしかもね僕は今年中引退することが決まってるんで、とにかくこう3ゲーム目入る前の2分間の休みではなんかもう作戦というよりはメンタル的にこうとにかく落ち着こうと頑張って自分のスカッシュをしてみる、そして負けたらもう自分のせいだからしょうがねえからとりあえずベストを尽くせ、もうガッツ根性って感じで根性全開で3ゲーム目に入ったら、ギリギリ11-9、10-9で勝ち、して4ゲーム目もうまくいき11-4からのファイナルゲーム勝ちました。11-8だったかな。相手がね3ゲーム目の後半ぐらいからなんかすごい疲れてきて、そのおかげで、まあ、あと自分のスカッシュ自分のゲームも、1、2ゲーム目に比べて全然良くなったんで、そのおかげで勝てました。人生初のトップ50、に勝利達成しました。はい、でもせっかくならもうこの大会行けるとこまで行きたいと思い、次の準々決勝3回戦目ですね、また相手を
トップ50位、マレーシア人のアイブン・ユエン選手、この選手はすごい強いんですけど、今大会では、2回戦目かに少し怪我をしてしまってたみたいで、僕が、調子もよく 2-0 になった時点で相手が、リタイアしてしまいました。ちょっとね、運もあったんですが、とりあえず、2人連続トップ50に勝てたと、よっしゃと。でその次がですよ、ついに来ました、準決勝、今大会第1シード、現世界18位、元世界1位ですよ、世界1位のジェームス・ウィルストロップ選手、ベテラン選手です。スカッシュ界ではね、ウィルストロップを知らない人はほぼいないですね、世界中で。そんな、歴史的レジェンドの一人と試合ができるチャンスをつかみました。でもね、実際僕この大会も優勝してやろうと思ってたんで、もうそこまで準決勝まで進んだ時点で、もうこの大会優勝ワンチャンできるなと思って臨んでたんで、元世界1位とかあんまり関係なく、いい意味でリスペクトしすぎず、本当にマジで勝つつもりで臨みました。結果はね、残念ながら 3-1 で負けてしまった。2ゲーム目取ったんですが、1ゲーム目と3ゲーム目どっちもね、後半2点差でリードしてたんですよ。でもね、そっからね、残念ながらそのリードを、ゲーム獲得に、つなげられずですね、3-1 で残念ながら負けてしまいました。この試合自分でビデオ撮ってあるので、そのうち、YouTube に解説動画上げるので、詳しくはそちらを見てください。この試合ね、でも自分は自分ができるベスト、100% 出し切ったと思います。でも出し切ったといっても、そのもっともっとうまくできたところが何箇所かあったので、それが悔しかったんですが、とにかく全力で臨んで、いいパフォーマンスができた、日本のスカッシュファンの方々に面白い試合を、見せることができたので嬉しいです。はい、では次、クラウドファンディングについて。すいませんね、1つ目のワシントン大会感想のトピックだけでね、ビデオ作った方が良かったんじゃねえかってぐらい喋りすぎてしまったんですが、続いても見てくれると嬉しいです。はい、こちらはですね、プロジェクトの内容としては、シカゴで世界1位を含めて、世界のトップ選手たちと一緒に練習するという短期アメリカ修行企画でございます。詳しくは概要欄で見ていただきたいんですが、プロジェクトの内容、世界13位のグレゴワ・マーシ選手です。すいません、詳しくは、概要欄にプロジェクトの URL 貼っているんで見ていただきたい、そしてできれば支援していただきたいんですが、軽くご説明すると、募集期間は今週、7月の5日だったっけな、はい、5日から、8日間の間、13日までなので、現在進行形です。残るところあと2日かな、はい、で、やっているプロジェクトでございます。現時点でね、本当皆さんのおかげで、目標金額の 220% 達成と、皆さん本当に、ご支援ありがとうございます。本当に感謝しております。はい、支援者の数も、最後に見た時は65人でした。本当に皆さん本当にありがとうございます。でなぜシカゴでこのプロジェクトをやっているかっていうと、来週7月14日から22日までの世界選手権に向けての、準備として、彼ら世界的なスター選手たちが、もうすでにね、10日前くらいから現地に集まって、合同練習みたいな感じでやってるんですね。それに世界68位の僕なんですが、コミュ力をね、生かして、混ぜてもらうっていう。そこでね、彼らと10日間ほど、練習して一緒に時間を過ごす主な目的っていうのは、彼らからとにかく多くのことを学んで、自分の知識として経験として自分に蓄えておいてですね、将来日本のスカッシュを発展させた際にその経験を生かしたいということになります。なのでもう毎日がエクスペンシブな、とてもバリアブル、価値のある内容の濃い時間を過ごすことを意識して、練習しております。残すところあと2日間、まだまだ支援募集しているので、よかったら概要欄からリンクをクリックして、どんなに小さい金額500円からでもさらにご支援いただけたらとっても嬉しいです。応援よろしくお願いします。はい、では最後に世界選手権
の意気込みについて、もうクラウドファンディングの話もね、もうそれもそれで単独でビデオを作った方がいいんじゃねえかってぐらい話してしまったんですが、申し訳ございません。僕は最近来てます。ワシントン大会はめちゃ調子良かったし、クラウドファンディングも、目標の2倍以上の金額がを、皆さんに支援してもらってすごく嬉しいんです。なのでとりあえず3つ目最後のトピック、いきたいと思います。こちらですね、世界選手権の意気込みになります。今年の世界選手権は2度目の出場なんですが、僕はね、2019年2月から、プロツアーを回っていて、その年、予選大会を、勝って特別枠をね、勝ち取って、世界選手権に出たので、今回の出場は2度目になります。でですね、今回はね、ランキング、世界ランキングで出れることになったんです。もうめちゃめちゃ嬉しい。本当の実力というか実績で 出場枠を、勝ち取れたっていうのがすごく嬉しいです、日本人でランキングで世界選手権に出るのは初めてで、もうすごく自分の中でね、もう今もう高まっております。もうめちゃめちゃ盛り上がっております。だからね、練習も毎日超、皆さんのクラウドファンディング支援もあり、そして世界選手権に出ることもありね、もう練習のモチベーションはマックスでございます。マックスマックス、はい。でもね、最初は、先月の6月、世界選手権のエントリーの締め切り時点では、メインドローから実はね、僕漏れてたんですね。っていうのも、参加人数が64人で、62位までがランキング、あと2つは特別枠で、その1つの特別枠を僕勝ち取りに行こうと思ったんですが、それがデンマークの大会で負けてしまったと、こけてしまったと。だからもうあとは自分が、ランキング的にリザーブリストっていうね、大会直前にメインドローの選手が何らかの理由で棄権したら、そのリザーブリスト、キャンセル待ちみたいな、日本でいうキャン待ちですね、キャン待ちリストの一番ランキングが高い順にね、上から呼ばれる方式なんですけど、僕は3番目に締め切り時点でいました。だからね、まあ、62人いるから、特別枠取れなかったけど、まあ多分出れんだろうと思ってました。実際可能性的には6、7割で出れるかなとなんかこう思ってたんですが、先日 PSA、世界、スカッシュ協会から連絡が来ましてね、68位の君、誰かが棄権したから出れるよと、スポットアベラブルという連絡が来て、秒で返信しましたよ。出る出る出ると、もう私は現地にいますと、出るんだぞと、秒で返信したらね、PSA がその返信の速さに驚いたみたいで、 Thank you for confirming with me really really quickly 面白かったですね。はい、まあとりあえず、世界選手権出ることになってすごく嬉しいです。はい、でですね、僕の第一試合は、現地時間の7月15日14時15分からインドの、マヘシュ・マンガオンカー選手、彼はね、世界ランキング46位かな、48位かな、そのくらいで、僕にとってはすごく勝てるチャンスがある選手だと思ってます。自信あります。まあ、自信過剰になりすぎないようにね、もちろん落ち着いていきたいんですが、はい、勝てるチャンスはあります。あ、ちなみに日本時間では、14時間日本の方が進んでいるので、7月16日金曜日の午前4時15分からになります。もしよかったらぜひ皆さん見てください。で、今回の、大会の目標は、頑張って1回戦を勝ち上がり、2回戦目でね、1回戦勝ったら世界のベスト32ですよ。ベスト32なかなかいいですね。そして勝ったら2回戦目、僕がもう世界一大好きな選手、ファレス・デソーキー選手、彼ね、ランキング世界ランキングが7位、なんですが、昔からこう気分屋な選手なんですけど、めっちゃめちゃ、かっこいいスカッシュをするんですね。とにかくスカッシュファンならご存知だと思うんですが、その彼と、試合がしたいと。はい、なので1回戦目頑張って勝ち上がって彼と試合をすることが目標になります。はい、で、本当の自分の、望み、成し遂げたいことは、2回戦目を勝ち上がって、ベスト16に入って、
このフロアの1個下にあるステンドグラスの前に立ててあるグラスコートで、試合をしたい、そこで試合ができたらスカッシュ TV に出られると。スカッシュ TV ご存知じゃない方、F1 TV みたいなね、そのスポーツ、専用の、ライブ中継サイトでございます。そこで生配信、自分のプレーがされると、それ引退する前に絶対スカッシュ TV 出たいと思ってるんで、まあね、その世界7位には勝つチャンスっていうのは多分ね 3%、2% ぐらいだと思うんですが、何が起こるか、勝負は何が起こるか分かんないと。相手が大会直前に怪我して出なくて、もっとチャンスがある相手と当たるかもしれないし、何が起こるか分かんない。志ね、目標は高く、ベスト16、もう奇跡を起こしたいと。とにかくね、皆さん世界選手権、そしてあと残り2日のクラウドファンディング、ぜひ応援よろしくお願いいたします。小林陽生、日本人唯一の海外をベースに、プロツアー回っている選手として、代表として頑張ってきますので、皆さん応援よろしくお願いします。ビデオ長すぎてごめんなさい。ではでは、次の動画をお楽しみに。ボンジョーネ。